ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。本日はボンドカーズアリーナより車両紹介の動画をお届けいたします。今回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。今回ご紹介させていただくお車がアウディ RS5 スポーツバック、こちらをご紹介させていただきます。アウディ、しかも RS は割といろんなのを何台もご紹介させていただいて、ね、はい、RS5 スポーツバックも2台目ですかね、3台目ですかね。私は1台アリーナ店で紹介していると思いますね、はい、ご紹介させていただいてるんで、はい、まあ、ちょっとこうまたっていう感じになっちゃうかもしれないですけど、はいはい、やっぱりそれだけ人気があるということで、はい、まあ、そうですねあと今回の動画を初めて見てくださるという方もおそらくいらっしゃると思うの で、 そうです、ね、はいはい、ちょっと2台目3台目になっちゃうんですけど、はいはい、ご紹介させていただきたいと思います、はい、そしてうちの場合ってこう、うん、車両インプレッションとかレビュー的な要素もありますけど、うん、はい、基本的にはその商品車両のご紹介なんで、はい、そうですね、これをご検討していただいた方も見ていただきたいというのもありますので、はいはい、なんでちょっとそんな感じでお届けしたいと思います、はい、でまず今回この車一番の見どころ、すごいのが、はい、このボディカラー、ボディカラーですね、はい、やってきました、緑色、緑色、はい、正式名称がソノマグリーンメタリックっていうんですか。そうですね、はい、いろいろ調べたんですけど、うん、ソノマが何のソノマなのか分かりませんでした。ソノマね、僕一瞬そのカリフォルニア州になんかソノマっていうところあるんで、もしかしたらその名前なのかなと思ったんですけど、そうですね、大体こう地名でね、名前、色をちょっと由来すること多いですからね、はい、マイアミブルーとかありますからね、はいはい、ただちょっとそれが合ってるかどうかは分からなかったんで、知ってる方いらっしゃったら教えていただけると幸いです、はい、まあ、とにかく車、このボディカラー珍しいですよね。珍しいです。今回そのオプションもさることながらこの色で仕入れさせていただいたと言っても過言ではないぐらい。本当ですか、はい、結構希少色ってこうあれじゃないですか、人気がこう、そうですね、はい、分かれるところじゃないですか。いやでもこれは良くないですか。僕、いや、僕はもう大好きですよ、こういうの。もう惚れましたよね、はい、それで仕入れさせてもらって、はい、でまず緑色がだって市場にないですもんね。ないですね、はい、あの中古車情報サイト見たんですよ僕、うん、で4を5のもう全種類見たんですけど、うん、あったのがアバントで2台だけ、はい、スポーツバッグに至ってはこれしかなかったんです、はいはい、だからとにかく珍しい色なんですね。珍しいですね。でなおかつこれが RS の専用色なんですよ、うん、ですね、はい、だからめちゃめちゃ離れたところに車があっても、うん、あ RS だってすぐ分かるという、分かりますね、はい、もう通好みな。だって新車のカタログでこれ選ぶ人って相当そうですね、ハイセンスですよ、相当勇気もいると思うんですよ。勇気もいますね、はい、でなおかつ緑色って最近ちょっとこうトレンドカラーなんですよね、うんうん、カスタマイズもそうだし、そうですね、新車でもアウディなんかもやっぱりそんなんだ、新車のカタログとかにもね使ったりしますから。あ、そうですね、はいはい、この確か型のカタログが緑色ですよね。そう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 、はい、なんでちょっとこう好き嫌い分かれちゃうかもしれないですけど、はい、ハマる人にはすごくハマる色だと思います、ね、はい、ちょっとこのボディカラーの綺麗さも今回お届けしたいと思います、はい、だと先ほど小島さんおっしゃってた通りカーボンのパッケージなんかがしっかりついてるんで、そうですね、はい、もう前回りが豪華になってると。はい、でこれですよね、ここの前のところがシルバーか黒か選べるんですよね。そうですね、はい、で今回の車は黒で、はい、多分全体的に緑黒でまとまってる感じで、うん、カーボンパッケージのブラックっていう方が高いんですよ。あ、値段違うんですか。違います、違います、はい、あ、そうなんですか、はい、50万と90万。じゃあよりこっちの方が贅沢仕様に、贅沢仕様と思います、はい、でまたいいと思ったのがこのグリルとか、うん、枠とか全部このグロスのブラックなんですよね。そうですね、はい、ザラザラのあの素地のプラスチックじゃなくて、うん、そこら辺はやっぱりね、ここは素地だとやっぱちょっと残念ポイントになっちゃうところが、ね、やっぱりこういう風になってるっていうのがすごいですね。やっぱり RS いいっすよね、はい、でなおかつこのリングの中、うん、この中もしっかり網になってるという、うん、これ車によってはこれ抜けちゃってるやつがありますよね、はいはい、そしてバンパーの形状なんかも改めて見るとすごいっすよね、うん、ブレーキのダクトがあって、こっちは多分タイヤのカーテンの方だと思うんですけど、ちゃんと全部抜けてるっていう、結構ここも塞がっちゃってる車とかあるじゃないですか、うん、ダクトとかついてちゃんとその辺も考えられて、はい、そしてあとはもう形状ですよ、なんといってもこの、うん、めちゃくちゃかっこよくないですか。後期出ましたけど全然見劣りしないですよ、うん、まあね、後期もありますけど、まあ、そこじゃないですよね、そこじゃない、このかっこよさは、はい、なんかもう完成されてますよね、これはこれで、うん、されてるしね、はい、この色だとやっぱりその、まあ、白がいけないってわけじゃないですよ、白だとやっぱこのラインってあんまここまで出ないと思うんですよ。黒とかもそうですけど、この色だから出せるラインっていうのがあるので、プレスラインってボディカラーによって全然違いますよね。全然違います、はい、この辺の緑色とか青とか赤とかってこう濃淡がすごく出るじゃないですか、うんうん、だからものすごいプレスラインが目立って、特にこの前回りがめちゃめちゃかっこいいんですよ。かっこいいです。だから本当にこれはまあ動画もそうなんですけど、ぜひ本当現車見ていただきたい、そうですね、はい、ちょっと実車を見ていただいてちょっとしびれていただきたいです、はい、であとはもう装備関係はもう RS ですし、はい、
オプションもほぼフルフルで今回ついてますね。そうですね、ベースがまあある程度しっかりついてますからね、そのプラスアルファだと思いますので、その辺申し分ないんじゃないでしょうか、うん、はい、だからもううちもそのカーボン、ここは黒くなカーボンになってたらもうそれついてるもんだと思ってるんで、それ以外は強気では仕入れない、あ、なるほど、ぐらいやっぱり差はあります。厳選してるんですね。はい、厳選してます、はい、で横に回っていくとやってまいりましたホイール、はい、20インチでしたっけ、これ275なんですよね、はい、アウディなんで4本通してですけど、はい、フロント275っていうのがまた攻めてますね攻めてますね、はい、普通フロントよりリアの方が太いじゃないですか、はい、けどアウディだと思えなくこうクワトロ4クランって、うん、基本的に投資じゃないですか、はいはい、でそれでフロント275でしかもこんなに引っ込んでるという、うん、じゃあこれインチアップして幅広げたらどんだけ入るんだよ、そうだね、で改めて見ると本当にすごい、うん、そしてこのホイールが僕正式名称を調べてたんで、はい、覚えられません、ちょっとカンペを見ていいですか、ホイールがですね5アームトラペゾイドデザインのホイールです、うん、覚えられません。でこれが単独ホイールなんですよね一応、そうね、うん、でよく見るとこのスポークの真ん中が抜けてるという、うん、デザイン的にももうなんか社外と言ってもいいぐらいのデザインじゃないですか、なんかちょっと昔のコンセプトカーとかそんな感じじゃないですか、うんうんうん、そうね、あコンセプトカーね、うん、なんかコンセプトカーとかこんな感じのホイール配したりとかってないですか、うん、そのぐらいなんかおしゃれで、うん、デザイン性も高いという、でも単造ですから強度も剛性もバッチリなんじゃないかと、うん、でもこの表面もねこうちゃんと鏡面というか、そうなんですよ、まあ、ちょっと傷つけたらね直すの大変ですけど、メーカーいろいろありますけど、はい、この天面のこのピカピカさ、はい、アウディ一番じゃないですか、そうね、メルセデスとか BM とかもこう天面ダイヤモンドカットの車とかありますけど、はいはいはい、ここまでピカピカじゃないですよね、うん、だその辺もなんかちょっとコンセプトカー感をちょっと感じさせるという、感じますね、だ僕このまんまでもいいと思うんですよ、タイホイール、うん、いつも改造のことばっかり言いますけど、はい、まあちょっとねスペーサー出してでもバッチリ決まっちゃうと思います、はい、変えてもいいと思いますけどね、うん、であと足回りがあの油圧の、DRS だっけな、はいはい、ダイナミックライドコントロールでしたっけ、うん、DRC か、うん、すみません C ですね、足回りが DRC、はい、油圧のやつですね、それがなんか対角線に油圧のラインがつながってるらしいですよ、うん、あ そ, うそこまではね分かんなかったですけど、で僕その解説の動画と今日この動画撮る前にいろいろ見たんですけど、うんうん、分かりませんでした仕組みが複雑すぎて複雑すぎて、はいはい、なんかちょっとそのアウディ公式で出してる動画で、うんうん、なんかこうカーブ曲がって、うんうん、こう透けてる車のこう足回りこう動きますよみたいな動画あったんですけど、うんうん、見たんですけどさっぱり分からなかったです、はい、まあ、乗ってみよう、そうです ね, そうですね、一応仕組み的にはこうコーナー曲がるときとかこうロールを抑えたりするような機能がついてるらしいです、うんうん、電子式だとあれなんですよね、中にそのオイルの通り道をこう、うんうん、調整するなんかカッターの刃みたいに入ってて、うん、それがタンタンタンって動いて変えるらしいですよ、うん、でこれあれなんですホースがつながってるんですよね、ショックに、うん、で足回りの交換なんかはかなり大変らしいです、あ そうすごい大変です、はい、結局取り外せないんで、うん、そのちょっと外した状態でやるしかないんで、うん、かなり大変って言ってました、はい、だからあの結構ドレスアップしてる車で前にもあったんですけど、ノーマル戻さないとディーラーさんダメですよっていう時に軽くねショップに買いといてなんて言ったらって言ったら大変なのって言ったらこいつ分かってねえなって思われた、ちょっと一大事な感じ、それぐらい大変ですよ、はいはい、みたいです、ちょっとそんな足回りがついてるんですけど、はい、ちょっとこれも乗ってみたいと思います、はい、あと横はこのアクセントがついてて、はい、これ今ちょっと話が出たんですけど、うん、なんでここだけシルバーなんですかっていう、もうでも一回それを言われちゃうと気になっちゃいますね、気になるね、うん、他全部真っ黒じゃないですか、うん、もうカメラマンが今言ってたんですけど、うん、一回言われちゃうと気になっちゃう、そうね、まあ、ちょっとホイールと合わせるっていう、ちょっと無理くりな無理くりな確かに、だから僕はさっきヘッドライト の, そのシルバーからつながってるんじゃないのかなと思ったんですけど、はい、ああまあそうね、まあ、今回まとまってるんで意外にちょっと違う色があったりすると気になっちゃうと、はい、うん、で横はしっかり他にもカーボンパーツがついてて、はい、ミラーはやっぱりこのアウディスポーツモデルっていったらこうシルバーだったりとかするじゃないですか、はいはい、うん、そこをしっかりこのカーボンで、そうですね、はい、まあ、そのパッケージの中に入ってるものになりますので、で当然窓枠なんかもしっかり黒くなってて、あとはもう何といってもこの横のプレスラインとかめちゃくちゃかっこいいですよ、もう、そうね、ボンネットから続いてってすごくないですかこれ、やっぱ RS のねこのラインはいいですよね、このビシッて長くなってるんですけど、うん、フェンダーボコって出てるんです、そうそうそうまあまあふざけてますよまあね、うん、このラインがやっぱすごいよね、ここね、すごいですよね、スーッて一回えぐれてますからね、しかも、そして後ろも同様にスポコン6275でも唯一この車ついてないオプションといえば、うん、もうこのカーボンセラミックぐらい、ただついてるのなんかまずないと、
そうです、あんま見たことないですね。市場にもほぼない、はい、あとは、まあ、あとあえて言うんだったらばサンルーフ、ね、なるほど、屋根関係、屋根関係とオプションじゃないですかね、まあ、その辺完全に好みだし、好みですね、はい、カーボンセラミックもこう、まあ、ついてたら嬉しいですけど、うん、これ絶対ついてないとっていうオプションじゃないじゃないですか。乗ってください。はい、乗ります。ブレーキも全然問題ないと思います。本当ですか、はい、こんな感じのリア回りになってると。リアもちょっと出したいですね。ちょっと引っ込み思案な感じ、ボンド的に言えば、はいはい、ちょっと引っ込み思案な感じですね。そして後ろに行くと、後ろまたかっこいいんですよ、うん、ただこれエンブレムとかやっぱり取るか塗るかしたいですね、うん、こっちもここも、はい、気になりません、このメッキ。だそこのさっきのシルバーにつながってくるんじゃないの。でこっちメッキじゃないですか、あっちあのサテンじゃないですか。あ、横ね。そうなんですよ。あで、まあ、この辺は言っていただければ、うん、そういったカスタマイズもできます、ね、そうですね。でカーボンのそのパッケージで、うん、このスポイラーと、はい、あとこのここですかね。そうですね。これもちょっと複雑な形状になってて、はい、ここの真ん中の段はグロスブラックなんですよね、うんうん、で上下がカーボンで結構下の方まで続いてるディフューザー形状というか、うん、空気が抜けるようなデザインになってると。でアレス、アレスのデザイン、あのスポーツエキゾーストがついてますね。しっかりついてる、はい、これ中ちゃんと2つに分かれてるんですね。ですよね。前その RS93 の時ちょっと目立った内容はちょっとあんま目立たないですね。こっちパンパンですね。パンパンですよ、はい、カッターに対して中身がちゃんとパンパンになってるんで、はい、そんなに目立たないという、はい、ただちょっとこの縦線ぐらいに乗りたいですけどね、僕的には。そう、あ、はい、まあ、これ後ろから見た時ちょっと見えちゃうから、これでもあれかな、ちょっとすすかな、すすで黒くなっちゃってる。でも全体的にちょっともうちょっと目立たなくできればしたいなと、うん、あと小島さん、さっきすごい発見をしたんですけど、うん、先日ご紹介した RSQ3、うん、こちらにあるんですけど、うん、なんとマフラーの出口は RSQ3 の方が大きいんですよ。え、嘘びっくりじゃないですか。あ、 RSQ3 大きいですねって言ったら本当にでかかった。本当にでかかった。RS5 の方が若干もう一回りですけどちっちゃいという、それを発見したのは多分うちらくらいじゃないの。おおと思って今、これでも結構でっかく感じますけどね。そうね、でバランス的にいいですよね。そうですね、うん、やっぱりこのぐらいのボディサイズになると長さもありますし、うん、幅もありますから、うん、やっぱりしっくりくるかなっていう。じゃあ続いてトランクを見てみたいと思います。トランクはこの当然のパワーのゲートで容量しっかりあると、はい、で恒例のゴルフバッグ入れてみましょうか、はい、皆様のこの想像力が試される毎回のコーナーですけれども、はい、ちょっとこれカバーつけちゃうと厳しいですかね。そうですね、若干。ただ僕いいなと思ったのは、はい、しっかり深さがあるんですよね、うん、ここ1段どのぐらいですかね、20センチはないと思うんですけど15センチぐらいですかね、深くなってるという。そして当然倒せますから、まあ、この辺使ってもらえば。これはカチャッとはならないやつですね。ならないですね、はい、ちょっとこう前上がりですけど、うん、しっかり容量も確保できるという。できればもうちょっと前下がりっていうかフラットぐらいにしてほしかったですね。シートがね、シートですよね。ただ座面が結構厚さがあるのともともと高いので、うん、まあ、その辺は致し方ないのかな。ただやっぱり使い勝手最強ですよ、スポーツバッグって、うん、いいですね。開口部だってこの大きさっすよ。セダンとかクーペだったらこう入らないってあるじゃないですか、サイズによっては。長さ、あ、そこね、ないですもん、またこれはね。でこのトノカバー外せばもう何でも詰めちゃうじゃないですか、うん、やっぱりその辺使い勝手いいなという、こんな感じのトランクで。でこの下もちょっとあるんだっけ。下は、下、いや下ないんだ。あ、下はバッテリーと、うん、はい、サブウーファーですかね、うん、バングの少し入ってるとこんな感じになっております。はい、はい、じゃあ続いて内装を見てみたいと思います、はい。アウディアドバンスドキーシステムっていうのがこのスマートキーのことですか。そうですね、はい、スマートキーのことです、はい。そして内装は RS デザインパッケージ、はい、やっぱりこの緑色だったらついててほしい、うん、そうですね。むしろ緑色でなかったらちょっとがっかりしちゃうというか、はい、寂しさを感じちゃう、うん、あ、内装が、はい、あ、そうですね、僕勝手にそう思っちゃったんですけど、うん、であとは、デコラティブカーボンパネルもしっかりついてると、はい、ドアから見てみましょうか、はい、そこですね、横のカーボンパネル、はい、ここ、はい。そしてここが一応レザーで、はい、アルカンタラですかね、はい、はい、しっかりなってると。だからしっかりこうレーシーな感じと高級感と、うん、はい、バッチリ揃ってます。でシートがデザインパッケージですからかっこいいです、うん、
かり RS のエンボスも入ってて、僕好きなのはこのシートベルトもちゃんと縁が赤くなるという、うん、そうですね、これまたシートベルトしてるときかっこいいんですよね。かっこいいね、やっぱテンション上がるよね、そういうところ、ね、そうですね、うん、こういう車って内装の演出大事じゃないですか、うん、こう早ければいいとかなんかそういう問題じゃないですよね、うん、やっぱり色気必要です、色気必要ね、うん、でダッシュボードもしっかりカーボンのパネル入ってて、うん、ステアリングシフトちゃんとまだケバケバしております。ケバしてね、はい、やっぱりなんかちょっと、ま、いろいろモデルありますけどバランス的にすごいいいバランスでステッチとかそうです、ね、アルガンとか使ってますよね、うん、確かに。であとはちょっと乗り込む前に取っときたいんですけど、この高級品が高級品高級フロアマットアウディスポーツのフロアマット、はい、値段がびっくりなんと10万円超えという、はい、10万超えですね。これじゃああれですね、今回こちらの車ついてご紹介させていただいてますけど、うんうんうん、もし例えば、うん、あの車探しているよなんて方は、うんうん、もうついてたらラッキーで、ラッキーっていうか標準なのか、まあ、新車の時はもうフロアマットってもう必ずオプションで別途でかかるじゃないですか。だから新車買った方が何をチョイスするかだと思うので、逆に言うとオークションとかでも変なし抜いて出して取り上げられちゃってるところあるので、だから中古車市場だとなかったりとか、そうです、なかったりすると結構びっくりですよね、はい、あとはこの使用感なんかもやっぱり重要じゃないですか、重要だから、だから高級品なんで、はい、ぜひこう購入を検討されている方とかは見ていただきたいポイント、要チェックポイントですね、はいはい、こんな感じになっております、はい、ちょっと乗ってみたいと思います。よいしょ。そしてスカーフプレートはしっかり RS5 のこれ光ってますよね、光るタイプがしっかりついてると、はい、あそこエントランスのアウディスポーツの、はい、アウディスポーツ、うん、ちょうど今影になって出てますけど、しっかりこの辺の演出もアリーノの内装はこんな感じです。やっぱりステアリング細いですね、うん、ただやっぱりいい感じです、レーシーで。そして全体的にはこんな感じ、はい、めちゃくちゃ視認性よくって、うん、まあ、多少こうフロントガラスは寝てるんですけど、うん、ものすごくこう運転しやすそうなそんな感じになってます。私たちも何台も見てるからかもしれないですけど、やっぱ安定の安心するデザインですよね。そうですね、内装がもう安定安心のって感じですよね、はい、そしてちょっとこちらに戻りまして、ステアリング関係はナビ周りと、あとこれメーター、はい、ちょっとかけちゃいましょうか、バーチャルコックピットなんでしっかり表示関係が変えられるとこんな感じになっております。いやいいっすねやっぱり。そしてやってまいりました MMI、はい、これしまわないんですよね。しまわないです、はい、消すかつけるかですよね、はいはい、今ついてた感じですかね、はい、そしてはい、こんな感じで、まあ、この辺もおなじみのって感じですよね。そうですね、まあ、いろいろ使い慣れていけばすごい使えると思います。でアウディのこれちょっと独特ですよね。毎回のツッコミどころとしては、うん、ここ RS5 になんでしてないんだっていう、ね、この辺なんかね、いや、ま、緑色にしてくれとは言わないです、はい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 、せめて RS5 にしてほしかったです。こういうところで、はい、テスラだったらなってますよ、うん、あ、ちゃんとしっかり細かいこの辺の設定なんかもできるという、ねね、ステアリング、デフ、エンジン、ACC、いただきます、はい、関係、はい、で、こっちだけじゃなくてこっちにもいろいろ出せて、こっち側でもいろいろ表示ができて、ラップタイム、レイアウト、はい、クラシック大丈夫、もうすごいっすよね、ありとあらゆることができるじゃないですか、うん、もう。ああ、確かにクラシック、クラシックね、はい、いいですね。どっちにする、スポーツでどうする、スポーツでクラシックにさせといて、スポーツで、いや、いいですね、あれです、はい、で、パワー、はいはい、で本気で白知ろうと思えばラップなんかも測ったりとか、うん、そんなのもしっかりできちゃうという、
で表示に関しては基本普通の車ってこっちメインでプラスアルファって感じじゃないですか、うん、もうアウディこの辺に関してはもうほぼ二段構えと言っても過言ではない、うん、この辺もはい、エアコン関係も、うん、触るだけですよね、うん、はい、いい感じで、フロントデュアルゾーン、はいはい、でシートヒーターもこれオプションでしたっけ。そうですね、フロントリアオプション、はい、フロントリアがオプションですね。なるほど、はい、今回もついてます、フロントとリア、しっかりついてます、はい、であとはこの辺が、はい、画面のオンオフ、あとパーキング、うん、はい、であとこれ、はい、今回もやりますか点数、あ、パークアシストとパーキングアシスト、はいはいはい、やりましょう点数で、アイドリングストップと、はい、でドライブセレクトはやっぱりここでねパッてやるよりも運転してる時にパパパッと変えたい時は、はい、ここですぐダイレクトに変えられるようにできちゃうと、あとはここが少しちょっと物が置けるようになってるんですかね、うん、だと僕がいろいろ車見るようになったじゃないですか、うんうん、今まで全然何とも思わなかったんですけど、うんうん、今回乗ったら蓋が欲しいなって思っちゃいました、うん、ここねここね、うん、はい、蓋欲しいなっていう、うん、はい、こんな感じになってて、これがさっきのナビ周りの操作、はい、ここのボタンがすごいやっぱり皆さん使いますね、よく、あ、なるほど、うん、ここ確かに BM なんかもやっとくればね、そこで全部割り当てができるので、はい、BM なんかもこの数字ついてますけど、はい、結構便利ですよね、便利ですね、はい、ショートカットが使えると、でシフトしっかりまだケバケバしております、はい、これが8速のティプトロニック、はいはい、これもちょっと乗ってみたいと思います。あとパーキングと、オートホルトですか、はい、はい、であとはボリュームがここについてると、はい、これもささっとできますし、あとこれ横にすれば選挙が変わったりとかしますので、そういう操作もできると、うん、ちゃんと考えられてますよね、そうここまで来ると。そしてアームレストの中はこんな感じでちょっと浅めですかね、はい、で USB が2系統と AUX がついてると、はい、でしっかりこの辺もこのカーボンと、はい、レザーとバランスがいいですよね、はい、ちょっと止めちゃいましょう。そしてグローブボックスの中は毎回恒例、はい、ディスクはこれは入らないです、あ、入りますね、あ、入ります、すいません、入ります、はい、入るやつですね、はい、あと ETC がついてると、はい、こんな感じになっております。あ、そして僕シートちょっと通り過ぎちゃったんですけど、はい、シートがスタンダードな調整、うん、はい、プラスアルファ、うん、そしてこれがいいのが、うん、マッサージもしっかりついてるんですよ、はい、これ押すとこの MMI に表示が出ますけど、なんとマッサージでいろいろできちゃうという、うん、ウェーブからストレッチまで、はい、いいですね、うん、なかなかないですよね、でもなかなかない、このクラスでやっぱりその、ね、動画をさ、ツッチーってやるようになってから僕で、マッサージってあくまでもなんかそのオプション的なもんだなと思ったんだけど、やっぱりツッチーこのまま言うとその疲れを軽減させるためのマッサージっていう、そういう意識がね、そうなんです、あるようになってから、はい、あ、そうなんだ、やっぱりついてて欲しい装備なんです。そうなんですね。であといいのはこれ操作すると出てくるんですよ、ちゃんと、うん、わかります、ここをこう押すと、うん、すかさずここに出てくるんですよ。そうそうそう、ここ迷子になっちゃうことありません、うん、なるね、今俺どこをしてんだよっていう、うん、それがちゃんとこう押した瞬間にこの表示が出るんで、具体的にこうどこを調整してるのか、はい、これか、ね、はい、すぐ分かるという、うん、でこれまた調整も割と幅広くって、うん、本当にガチガチにできますよね。できるできる、うん、今横をこう締め上げてるんですけど、うん、もうこの僕のデブなボディを、うん、もうこれでもかって、はい、もう本当に左右全く触れないぐらいここがグワッて出るんで、うん、本当にセミバケぐらいガチガチにできちゃうという、これいいっすよね、うん、でもやっぱりここまで紹介してるとさ、はい、いろいろ皆さんに伝えられることが伝えられていいんだよねそして内装続きをいきますと、ピラーは普通のファブリックですかね、うん、天井も同様ですよね、うん、はい、そしてバイザーがこのビニールのタイプ、はい、この感じになっております。この辺は至って普通というか、そうね、はい、っていう感じになっております。でルームミラーと今回の車はドライブレコーダーついてますね、フロントとリアと、はい、後ろもついてますね、はいはい、ちょっとこれ後ろで見てみたい。ミラーでもちょっとちっちゃくないですか。あ、確かにもう少し大きくてもいいかなっていう気はします、うん、ただ今こうカメラで撮ってるんですけど、うん、デザイン的にはこれぐらいでいいと思いますよ。ただ後ろのウィンドウはしっかり収まってるんで、うん、
まあ、実用性といえば、まあうんまあ、いいのかなっていう、うん、じゃあちょっとそれも後ほど、はい、こんな感じになっております。では続いて後ろも見てみたいと思います。後ろやっぱりスポーツバッグ、これ何回もご紹介させていただいてますけど気になるところだと思います。小島店長いかがでしょうか。いやいいですよ、いいです。ちょっと入るときだけじゃないですか。入るときはまあまあそうです、ちょっとありますけど、このルーフの低さと、うんうん、でもちょっとそこだけ感じるかなって。すごいいいですよ、収まっちゃうとそんなに悪くないですよ、ね、いいですいいです、すごいいいです、十分で、アームレストもしっかりついててドリンクホルダーもあって、うん、で、エアコンが一応後ろ3ゾーンなんですよね。そうですね、3ゾーンっていうんですか、これフロントデュアルのもう1個足してあるんで、うん、3ゾーンですよね、はい、で、ここはオプションですね、シートヒーター、はい、リアのシートヒーターがついてると、はい、こういうとこもいいんじゃないですか、アウディスポーツ。そこはカーボンになってないんですか。どうここその文字の中は文字のこれなってないです。なってないですよね。なってないです。このうねうねってなってるところだけカーボンなんですね。であとこれがオプションの後ろもカーボンが入ってます、はい、でこの後ろのこのパネルもしっかりカーボンという、はい、いやいいんじゃないですか。ちょっと僕も乗ってみていいですか。あうんでもやっぱりちょっと天井の低さは感じます。 あとはこう結構下がってるんで、うんうん、ここだけやっぱり乗り込むときは、ただ入っちゃうと僕のベスポジですけど今シート、うん、割と前も僕175ですけどルーフは割とギリギリ髪の毛がついちゃうかなっていうぐらいです、うん、でもちゃんと座ってるとここの首のフィット感とかすごいいいですよ、はい、よくないですかここすごい、まあ、普通に全然乗れちゃいますよね。いやいやなんか僕的にはすごいフィット感すごいいいですね。あと後ろは割とスペースはあるという、うん、このクーペスタイルにしてはここの何て言うんですか隙間というか、うんうん、割とありますよね。ありますね。でドライブレコーダーがこんな感じでついてて、でマップランプ、これはないですね、あの前後は、あシート調整は一切できない感じですよね。でも私身長168、私でも全然、なるほど、足組める感じで、ね、こんな感じのクリアランスになっております、はい。だって僕もう一個いいなと思ったのは、うん、このアームレストがちゃんとカチャってはまるんですよ。あ、はい、はまってるだけじゃないっていうのは、ふってこうはまってるだけの車って結構多いじゃないですか、はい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 、これがちゃんとね、はい、ちゃんとカチャって入る、ここがついてる、しっかり感が嬉しいです。ドリンクホルダーはこれだ小島さんもいろんな車触りすぎてバグってますよ。いやこれは一気にパッていくなと思ったら、はいはいはい、ここに動く感じですね。こんな感じですね。まあ、ちょっと大きいのダメかもしれないですね。で、ちょっとめちゃめちゃ浅いですけど、はい、ちょっと小物乗りもついてると、はいはい、はい。こんな感じのリアシートです、はい。はい、続いてエンジンルーム見てみたいと思います。はい、このカバーが同じそうですね。さっきのカーボンパッケージにつくとこれがついてくる感じですね。しっかりついてる。はい、これやっぱり見栄えが違うんで。そうですね、ついてたら嬉しいですね、うん、やっぱりこうスポーツカーだったりハイスペックの車ってエンジンルーム開けた時におーっていうの欲しいじゃないですか。わかります、はい、はい、そこ重要ですよね。重要ですね、はい、いつ見るんだよって話ですけど、そうですね、やっぱエンジンかっこいい車っていいですよね。いいですね、はい、でスペック的なものは 2.9 リッター V6 ですか、ね、はい、で450馬力、トルクが 61.2 キロで、このトルクの出方が結構よくって、うん、1200回転かな、あ、ごめんなさい、1900回転から5000回転ぐらいまでこうずっとトルクが出っ放しなんで、うん、非常に街乗りに乗りやすいっていうのはいろんなレビュー見ましたけど、うんうん、はい、あとはなんかそのティプトロニック、うん、発足と相性が非常にいいらしいんで、はい、街乗り、このスポーツモデルなんですけど、うん、街乗りが非常に扱いやすいっていう、まさにその通りだと思います、はい、そういう感じになってるみたいです、はい、あとさっきちょっと話が出ましたけど、うん、DMA がこのむき出しなのはこの毎回ですけど、僕ら的にはちょっとカバーしてほしいって思っちゃいますよね、はい、どうしても、はい、確かにカバーするとこうそっちのエアクリとなんかバランスが取れる気がそうね、はい、しますけどね、そんな感じしません、はい、します、こんな感じになっております。続いて前頭周り見てみたいと思います。お願いします。
願いします。金が語りかけます。高い、高すぎる。輸入車買取はボンドカーズ、輸入車買取はボンドカーズ。オッケーです。小島さん、これ鍵置きなんですか？一応挿入サイズ的にそうじゃない？確かにジャストフィットする、ね。ラングラーもなんかあのドリンクホルダーの間にグサッて刺さるようになってるんですよね、あ、そうなの。じゃあやってみましょうか。ちょっとシートをちょっと調整していいですか。ありがとうございます。思ったんですけど、これドアのこのサイドスカート出っ張りすぎじゃないですか。これサイドスカート、はい、降りるとき気をつけないと、これかかと、あ、そうね、ここのね、当たりますよね。ここはね、ちょっとだ、早めにちょっとプロテクション貼りたいですね、うん。ちょっとありがたいことに何度も乗せていただいてるんで、うん、はい、またっていうリアクションに。また？でもあのいろいろ乗ってるじゃないですか。はい。だからあの改めて、はい、いや僕もやっぱりたまに乗ると、はい、アーレスファブやっぱいいなって。いやいや、めちゃめちゃいい車ですよ。そう、実感できるので。はい。ちょっとこの P を切りましょうか。はい。めちゃめちゃいい車ですよ。うん、ただ再認識。僕名古屋店の時でも同じこと言ってるんですけど、うん、優秀すぎて、うん、ちょっとこうなんていうんですか、おもろしちろみというか。うん、ちょっとワクワク感には少しこう、そう、安定しすぎてません？そうかな、はい、ダイナミックで乗った時雨降ってたでしょ。そうっす。ちょっと今日はちょっと違うんじゃない？晴れの日にちょっと、うん、まあ、晴れか曇りかあれですけど、ここね、鍵置き論争、はい、鍵置きじゃないですかね。でも確かに鍵置きっぽいっすよね。鍵置きじゃないっぽいっすよね、うん。いや、いいな。今だから結構やっぱりその、なんていうの、はい、鍵 も、はい、もうフリーじゃないですか。フリーっていうか、はいはい、みんななくしちゃったりとか、あ、持ってっちゃったりとかしたりしますからね。あれ、この間何でしたっけ、車の中に鍵がなくても警告しない車、うん、ね、ありましたよね。あったよね。あれなんか最悪だよね。確かにそう考えると決まったところに鍵を置けるっていいですね。置けるっていう、そうそう、うわ、めっちゃ安定してるもん。この前乗ったのもノーマルですか？ノーマルです。ノーマルですか？あれ、ノーマル、あ、ノーマルっす。ノーマルです。あ、待って、はい、待って、ETC 入れないと。突破しちゃうとこでした。突破しちゃうとこでした。ETC カードを入れます。ありがとうございます。もう前の乗った時は、名古屋高速乗らせてもらって、雨降ってたんですけど、うん、もう全然ビクともしないというか、うん、めちゃめちゃ安定してて。うん、これぞ4区って感じ。はい、うん、まあ、言っても名古屋高速なんで、その、うん、そんなにスピード出さないですけど、うんうん、めちゃめちゃ安定してるなと思って。じゃあ今回はダイナミックいきますか。はい。ダイナミック。これダイナミックにすると音がもうそもそもすごいですよね。あるあるある。これ本当に表現すると思いますよ。全然違うっすよね。うん、違います。だその時もだから V6 じゃなくてちょっと V8 っぽいぐらいのこう、うん、ドロドロ感ありますねって言って。うん、やっぱ何度も言いますけど、アウディの表現ぶりはやっぱすごいと思います。いやいや、すごいですよ。幅が広いですよね。若干作られてる感ありますけど、ね、うん、もういいじゃないですか、作られてても。テンション、いやいや、だからもうすごいんですよ、なんかもう至れり尽くせりだし、機能も、もうなんか僕みたいな下手くそがちょっとラフに乗ってもびくともしないし、うん、大丈夫です、世の中作り物でできてます。でもちょっと足回りは個性があるっていうか、はい、そうですね、好みがある硬さまでなりますよね、はい、なりますよね。結構硬くなりますよね。まあその辺はインディビジュアルじゃっけ、うん、調整してもらって、はい、ちょっとじゃあ名古屋じゃあんまり走れなかったんで、うん、今回シャキシャキ走っていいですか。シャキシャキ、はい、はい、なんか V6 じゃなくないですか。 V8 っぽい音しません？なんかボロロロロって。あ、そうね、うん、V6 なのかな。でも結構いい音してるんですよね。でこの安定感ですよ。安定感、やっぱいい車だなと思うね。いや、めっちゃいい車ですよ。
なんていうのかな、そのスーッ、なんか絨毯の上とかスーッと走ってる車でいい車ってやっぱりたくさんあるけど、はい、そういういい車じゃないいい車ですからね、スポーツというか。スーパースポーツですよ。スーパースポーツね、はい、いや本当にめっちゃ、これどうやって繋がればいいですか。めちゃめちゃ安定してんすよ。安定してる。ガーって踏んでも、ああハンドル切っても、ああ左から合流があります。これがこうなんていうんですかね、こう思い通りにこう操作できてすごく楽しいって思う人もいれば、ああああちょっとこうなんていうんですか、全部こうやってもらえるんでこう、ああ楽しくないというか、ああできすぎてるって、できすぎてる。ああこの足回りがちょっとこう良くも悪くもマイナスポイントにもなり、プラスポイントにもなるんじゃないかな。ああそうですね、うん、ちょっとこうタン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 って感じですよね。タンタンそういう感じの足回り。じゃあちょっと、うわいいね。いやいやもう全然ですよ、うん、もう比較的やっぱうち、もう私たちもそう、はい、車外で乗る足回りの方が多いじゃないですか、はい、でもそのそっちに近い感覚じゃないですか。このあもうそれぐらい硬いですね、うん、言ったら全然純正でもモード切り替えするだけで楽しめちゃうんですよね。右から合流があります。ダイレクトかのどうですか、シフトの。いやいいっすよ、安全装備もね、この前のめっちゃ充実です。あついちゃった、ついちゃった、はい、車間距離のやつですね。車間距離もねついてるし、これミッションもエストロニックじゃなくてティプトロニックなんですよね、うんうん、ティプトロニックっていうとなんかかっこいいですけど、うん、要は普通のトルコのオートなんですよ、はい、でもなんかそれちゃんと調整してあるらしいですよ、うん、なんかわざとその変速ショックを作ってちょっと演出して、はいはいはい、演出してね、はい、どうしてもこうティプトロニック普通のトルコのオートマだとこうちょっと滑ってる感というか、うん、ダラダラ繋がってる感あるんですけど、うん、アウディの場合はちゃんと、さすがにあのデュアルクラッチの車みたいなああいう変速じゃないですけど全然十分ですよね。いや本当に安定しすぎてて、だって本当にガーッて踏んでってもなんともないですよ。なんともないね、怖くないね、はい、本当に怖くないですよ。本当怖くない、いい車だよな。一通りあの M3A とか C63 とか乗らせてもらったんですけど、僕的には一番安定してる気がするっすね。結構このサイズだから、な、どうやって言ったのかな、63とかはやっぱ4駆じゃないじゃないですか、はい、だそういったところでのなんかそのバランス感もあったりして、うんうんうん、で43は4駆ですけど43のパフォーマンスはないじゃないですか。このパフォーマンスはそうですね、そうですね、4駆である程度なんかスポーツ味わえるって言ったらやっぱアウディ、確かにこの組み合わせしかないですね、うん、ない気がしますけどね。本気で走ろうと思ったら相当やばい領域まで行けますよ。今全然だってもう 2割3割ぐらいじゃないですか、さっき踏んだのなんか。もっとシャキシャキ走ろうと思えば、ちょっと5号なんて法定速度があるんでそんなに飛ばせないですけど。いやいい車だなと思うんですよね、毎回乗ると。でも安全装備もフルでついてるじゃないですか、パーキングアシストしかあり。ここまで踏みちぎっちゃうとなんかマイナスポイント言わないとなんかあれじゃないですか。マイナスポイントですか。探そう、マイナスポイント。どうなんですかね。結構でもアウディって内装の評価分かれません。内装の評価、はい、高級感がこれすごくあるっていう人と、はいはいはい、いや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 、もっと違うメーカーの方が高級感あるでしょ、はいはいはい、でもあれか RS5 ぐらいだとあんま言われないんですかね。8だと結構言われません、 A8 だと。内装があって、でも5でもやっぱりそのベースが5だからやっぱりこういうねカーボンが入ってするとまた高級感ありますけど、ベースがねこういうのあるかなと思ってるし、全然なんかここダッシュボード、うんうんうん、そうね、うん、だからまあ前ちょっと前まではこの価格帯もやっぱり1100とか200とかあった時の価格帯だと、はいはい、やっぱりそこまではちょっとやっぱり出す価値としては車はあるんだけ ど、 同じ価格帯で行くともうちょっと幅が広がるんじゃないかなっていうのは言われてましたね。
これ今だんだん値段下がってきて、まあ、オプション外しちゃえば1000万切ってるのとかってあるじゃないですか、はい、まあ、そこまでの価格帯に来るとやっぱりすごい魅力がまた増す、いやいいっすよ感じですよね、はい、あとなんすかね、ダメなとこって言ったらダメなとこなんだろうね、なんだろうか、このちょっとタンタンタンって動く足ですかこれちょっと、ね、ちょっと足コンフォートしましょうよ、まあでも全然乗り心地いいですよ、うん、じゃあ、 あでもなんかこ極端に行き過ぎてるのかな、柔らかすぎる気もしたけどな、ちょっと、まあそうでもないな、どうですかね、多分あのダイナミックのちょっと硬い足ももうちょっとスピード出せばちょうどいいんだと思うんですよ、ちょっと日本の速度域だとちょっとこう、うん、少し足の速い動きがちょっと目立っちゃうっすね、あとはだからもう本当にこう刺激を求める人だとちょっとこう、うん、もうちょっと欲しくなっちゃうじゃないですか、何をパワーか、パワーっていうか何ていうんですか、こう FR じゃないですけど、うんうん、どこまで行ってもこう破綻しないじゃないですか、ヨークだから、はいはい、ちょっとそのちょっとあの危ないところが、ね、そうそうそう感じないところ、ね、そうですね、やけどするぜがない感じ、いやないですよどこまで行っても安定なんですよ、多少ラフに扱おうがないでしょうが、あそこがまああえて言うならばって感じですかね、そうですね、だもう本当にそこは好みになってくるんじゃないですか、でもなんかアウディらしいですよね、そうですね、そうですね、あとなんですかね、もうなんか出来すぎ君に乗っちゃってるからあまり言うことがないっていう感じかな、難しいですよ、なんすか、後ろ問題ないですね、視界もバッチリ、あとでもちょっとこのめちゃめちゃこう便利じゃないですか、うん、僕的にはちょっとあのこうやってちょっとアバントとバッティングしちゃうかなちょっと思ったんです、アバント、はい、ワゴンと、はい、サイズ的に、サイズ的にも使い勝手的にも、やっぱりアウディのアバントかっこいいじゃないですか、うん、ワゴン、だから5買わないであえて、うん、4のアバント、4のアバント、はい、でもいいかなと思ってます、うん、はい、だこのスタイリング求める人はいいですけど、うん、あとなんだろうな、でもそれぐらいしかないです、ここだってマッサージとかもついてるんですよ、うん、このクラスでマッサージの感度、マッサージこれか、こっちです、なんだろうなと、確かにちょっと悪いとこ探しましょう今回じゃあ文句、もう3回目4回目ですから、うん、はい、文句ないんだよな、ないんですよね、右から合流があります、ないんですよ、いい車です、うん、まああと高い高くないよね、まあ、そうですね、うん、あれ仮に渋滞しちゃってんじゃん、事故してますね、うん、ちょっとじゃあ機能的なの使ってみますか、うん、ACC、うん、ACC、はい、CC セット。セットしました。はい。左から合流があります。ここに出ております。はい。前の軽自動車についてっております。ついてます。はい。楽ちん。何が起きてるんですかこれが。事故ですか。はい。これアウディは、はい、止まって。ゼロキロからですか。ゼロキロから。あと ACC 使った後の右足がちょっと僕的にはちょっと置くところが行き場に困っちゃう、行き場に困っちゃうんですね、なんかマッサージするとさ、この、はい、動画撮ってんの忘れちゃうぐらいちょっと気持ちよくなっちゃうんですよ、オフにしないと、オフにします、
最近でもありがたいことにですね、はい、昨日もあの新規のお客様4件ぐらいお話しさせていただいたんですけど、あ、そうなんですか、はいはい、皆さん YouTube 見てますよって、あ、本当ですか、はい、おっしゃっていただいて、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがたいですよね、ありがたいです、本当にね、ちょっとあのその時にどう対応していいか分かんないんで、あの、あ、こいつなんか冷たいなって思われちゃうかもしれないですけど、内心ちょっと ありがとうございますってちゃんとあの、いや、ちょっと嬉しい気持ちなんですよ、わかります、はい、あの僕もあのイベントとか行くと時々声かけられたりとかするんですよ、うん、あのちょっとどうしていいか分からないっていう、うんうん、はい、でもツッチなんか写真撮らせてくださいとかあるでしょって、いや結構高校生の子とかに言われるんですよ、ね、はい、学生の子とかに、全然そんなことないですよ、ちょっとね、あの、はい、一般人なんかそういうの全く慣れてないからね、そうなんですよ、そうそう、いやでもちょっとこう多少何ともこう、うん、何かこう静止画じゃない何かをお届けできる、ね、できてると思うとちょっとありがたくもある、ハンドルどうですか、あるか、いやいいっすよ、まだケバケバだし、うん、ちょっと僕が触るのちょっと申し訳ないぐらい、これ何キロでしたっけ、8000キロ、はい、あとは何だろうな、横はどうですか、でも横もこう調整できますから、ね、できます、はい、でもガチガチにしようと思えば、はい、ちょっと待ってください、もうセミ化けぐらい、これ普通アウディのやつですかね、アウディだ、レカロとかじゃないっすね、うん、ガチガチに、あ、これか、あと背中出して、小島さん背中こう出っ張ってた方がいいはずか、いや引っ込んでた方がいいはずね、ベース猫背なんで、あ、僕と一緒ですね、はい、あ、あとは分かった、か RS の悪いところ、なんすか、ブレーキな気がする、ああ。これは皆さんに言われますね、これだけでかいブレーキ入ってたらしょうがなくないですか、しょうがないです、もうしょうがないんですけど、はい、あのディーラーさんとかメーカーさんに言っても、はい、しょうがないですよって言われるんですけど、それはやっぱり言われますね、もう作動音なんですよね、うん、そう、そうなんですよ、はい、そうなんですよね、これカーボンセラミックでも泣くんですよね、泣きますね、はい、そうなんですよ、そこがもう全然気になる方は気になっちゃうし、気にならない方は気にならないし、うん、そうですね、はい、だからまあ個体差があるんで、そうですね、うん、本当に、まあ、ならない車はないと思います、うん、多少ないと思う、必ずなると思いますね、であとはそのグリスアップと面取りで軽減する車もあるんですけど、はい、うん、ダメなのはダメですよね、そうですね、だからやっぱりディーラーさんとかってそこ推奨しないじゃないですか、うんうん、まあ、そのまま乗るんだったら逆にちょっとね、うちに相談してもらって、ね、多少は良くなるかもしれないです、そんぐらいですよ、あとはこの緑色じゃないですか、いやいや、でも本当に、はい、もうこの色じゃなかったら今回これは仕入れてないですね、はい、いやでも、うん、多分世の中でこう緑色いいねっていう人の方が少ないと思いますよ、うん、そうかな、はい、多分大多数の人が、うん、多分白黒シルバーの無難な方が、いやいや、でも、うん、でもね、やっぱりあの昨日も2軒来られたんですよ、この車見に、あ、そうなんですか、来たんですけど、皆さん乗ってくるのはかっこよかった、あ、うん、普通の色でなかったね、はいはい、あ、なるほど、うん、やっぱり、おしゃれだなっていう車に乗ってたんで、なるほど、でやっぱりちょっとこういう色気のある車はちょっと思い切った色いいっすよ、うんうん、いやだから白黒が悪いわけじゃないですけど、はい、やっぱ個性で、そうですね、そうですね、うん、そこってどうにもできないですからね、そうそうそう、買っちゃった後はタイヤホイールとかだったら変えられますよね、変えられるけどね、うん、確かに、とは言ってね、色付き自分乗ってるかっていうと、あんま乗ってないかもしれないね、もしかしたら、僕でも、うん、白黒シルバー買ったことないですよ、本当に、はい、一番最初に買った車が深緑です、深緑、うん、次赤っす、赤で、その次が水色っす、水色水色って何だっすか、トヨタの左ハンドルっす、それはもう色でしびれちゃった、あ、そうなんだ、アメリカ行った時にその水色を見て、うん、わ、もうこれしかないと思って、うん、そうなんだ、そうなんです、で新車で注文したんですけど、うんうん、新車の注文だとめちゃめちゃ時間かかるって言われて、うんうんうん、でそのカリフォルニアでその輸出してる業者の人がいて、うん、その人にお願いしたんですけど、うん、隣のアリゾナ州に1台だけ車があるって言われて、うん、じゃあそれ買いますって言って、
持ってきてもらってます。水色乗ってました。すごいね。すごいあれだね、アクティビティだね、そのね海外の。いやいや、でもその頃は本当に、食費削って車につぎ込んでました。ああ、まあね、そりゃそうだね。でもせっかく乗るんだったらちょっと白黒シルバーじゃない方がいいなと思って、水色のやつ。そしたらその車がもう前期でその水色が終了しちゃって、はい、後期は水色がなくなっちゃったっていう。なくなっちゃった、はい、買っといてよかったって、はい、超絶不人気カラーだったいいじゃないですか、まあ、若い時だからできることですよ ね、 そうですね。じゃあ一般道で、一般道はコンフォートの方がいいですね。あ、圧倒的にコンフォートの方がいいですね、うん。これ一般道をあれですね、ダイナミックにするともう多分ひょこひょこしてちょっと。ありがとうございます。ああ、そうですね、ちょっとひょこひょこしちゃう。オートって言ったらどこなんですかね。オート、オートいいじゃないの。オートって状況に応じてってことですよね。多分、多分スピードとかじゃないのかな。まあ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 。なんでもデジカメもそうだからオートがいいんだよ。それにすぐ間違いないって。間違いないぞっつって。もういいと思いますよ。助手席の感覚はすごいいいと思います。オート。いやでも排気音はダイナミックいいです。じゃあそんな方のためにインディビジュアルで。インディビジュアルやってみましょうか。インディビジュアルでできるのがエンジンと足回り、あ、エンジンミッションとダンパーと、エンジン、お客様、はい、エンジンミッションはどちらにしましょう。ダイナミックでお願いします。ダイナミックですね、はい。ダンパーは、ダンパーはちょっとコンフォートでお願いします。コンフォート、オートじゃなくていいんですね、はい、コンフォートで、はい、はい。ダイナミックステアリング、ステアリングオートでお願いします。オートですね、はい、あ、そっか、デフも入ってますよね、うん、デフもオートでいいです。オートで、はい。あ、エンジン音とエンジンミッション別なんですか。そうそう、違う。あ、そうなんですか。エンジン音はダイナミックですね。ダイナミックですね、はい。まあ、ACC は、ね、はい、使わないですね、はい。うわ、変わりました、ね、あれ、これ途中からバルブ開くとあからさまに聞こえますね、うん。あ、いい音だ、いい音、めっちゃいい音してる。こういうつなぎ目もコンフォートだったら、うん、全然です。いや、全然大丈夫です。RS 高くないですか、値段が、はあ、うん、C63 M3 に比べて、うん、それ何でですか。台数少ないからですか。台数少ないからじゃない。でもまあちょっとそのパワーとか排気量とかしたらちょっとね、 M3 と M3 とかC クラスとかだとちょっと1個下がるもんね。ああ、なるほど、うん。その割には値段高いんじゃないのってなるけど、うん、アウディだったら一応一番高いグレードになるからってところで、うん、排気量とか習ってるわけじゃないよって言われて、そうだけどね。まあ確かにそうですね、うん、あれだけど最近ダウンサイジング半端ないですからね。半端ないから、うん、え、これ 2000cc とかありますよね。ボルボとかもそうだし、うん、ラングラーとかもそうだし、そうね、確かに大排気量イコール上位モデルと限らないですか、うん、限らないね。1インチ1枚の時代が終わったのと同じですよ。テレビですか。そうそう確かにいいな、やっぱりカーブもすごいいいな、フィットリック。いや、いいんですよ本当に、うん。まあ、言うならば値段、値段ですね、値段がね、はい、もうそれぐらいです。もうちょっと安ければいいなと、はい、そうですね。これだから75万円とか800万円ぐらいになったら最強だなと思います、うん。でもこれもう最後ですよね。何、いや、もうこの次はもうちょっとマイルドになりそうな気がしますね。ああ、でも車的にね、はい、うん、なりますね。
えねえっす。シーロさん M3 の方がいいですよ。あ、そう、はあ、でもやっぱり M3 の方がやっぱスパルタンな感じするよね、すごいね。そうですね、うん、ワクワクするんですよ、うん、これ本当どこでも行けちゃうんですよ、うん、ワクワク感がねって言われたら。そうですね、うん、結構人によるんじゃないかな、うん、かっこいいんだ。でもあれです、アプトも調べたんですよ、うん、めちゃめちゃかっこいいですよ、うん、あ、そう、うん、RS5R、うん、これアプト作りたいですね。ぜひ動画見てる方でアプトを、そうですね、作っていただける方いたら、グリーンでアプトなのってかっこいいよね。メーカーのイメージのその車が緑色なんですよ、うんうん、た黒いホイール入ってた、うん、アウディのそういうイメージカーで緑使うの多いよね。そうですね、うん、いやこれ家族でもいいな、隣奥さんいいっすよ、寝れますよこれ。余裕ですよ、ちょっと眠くなってきたこれ後ろもそんなに狭くないですしね、うん、でまただから運転しやすいから、うん、うちのかみさんでも全然乗れますよ、これ多分。癖もないしね、だからパワー慣れだから。そうなんですよ、うん、うちのかみさん M3 乗れって言ったら多分無理だと思いますよ、うん、アウディとかって見た目もさ、はい、いい意味でもマイルドじゃない。そうですね、とんがってないですよね。だから世間体とかにもね、はい、やっぱり確かにどうしてもやっぱり気になされる方いらっしゃったりするんで、はい、めっちゃいい音してんな。でもなんか今のあれ、なんか全然そう、もうちょっと音ダイナミックじゃない。で両方ダイナミックですよ、うん、小島さん刺激が足りないようですね。あ、慣れちゃったのかな慣れちゃったのかな。いや全然踏んでないんで。これでもちょっといろいろ試したいですね。試したいで、ね、たまにこうサーキットとかでこう水をまいてこうトラクションちょっと確認するみたいなのあるじゃないですか。 ああいうのとか、じゃ雪降ってるとことか山道とか、できすぎくんをがどういうとこで失敗するかを知りたい感じでしょ。知りたいですね。意地悪したい感じ。意地悪。だってこれ一般道じゃ本当になんともないですもん。アロー見つけ出したい。探したいです。探したい。でトラクションも常に4駆なんですよね。46か。それが73か。15対85か。4駆の割に燃費もいいしね。そうなんですか。あ、そうなんですか、うん、いやそんなにいいわけじゃないですよ、はい、4駆って考えたらやっぱりなんか、あ、4駆3リッターターボにしては、うん、したらもうね。なるほど。うわっと、安定なんですよ。あんなにちょっとやべえかなって音をしても安定しちゃうんですよね。なんだろうね、もうそういうの分かってるからおーっていう感じもなんないもんね。ないんですよね。なんないよね。そうなんですよ。とんでもない加速 G ですよ、でも。普通。いやでもこれね、よくないよ、早いよ。めっちゃ早いですよ、めちゃめちゃ早いですよ。めちゃめちゃ早いんですけど、おーっていうの全然ないんですよ。なんで四駆だからです。そうか、そうなんだよね。安定感半端ないですもん。飛ばしてる感ないですね。全然ないね。ないですよね、うん、そこだね。そうですね、あえて言うならば、うん、FR ってなんかちょっと飛ばしてる感あるんですけど、うんうん、静かに速い、静かではないな、うん、淡々と速いですね、うん、まあそこがアウディなのかもしれないけど、ね、いやそれはでも、うん、この間の RS-Q3 でも感じ取りました、うんうん、もう乗りやすすぎて、うんうん、
あと今度なんすか、まあ、ちょっとね、これもさっき話したけど R8 入ってくるんで。ああそうですね、 R8 めちゃめちゃ興味あります。どうなのかっていう、毎日乗れそうな感じはちょっと本物なのかどうなのか。どうなのかね、まあ、ちょっとね、あのマフラー変わったりしてる人もいるので。あ、そうなんですか。はい、またちょっと面白い感じでお届けできれば。でもあのシルエットの車で一番こう普通に乗れるというか毎日乗れそうな感じしません？ R8 って。 R8 ね、はい、ちゃんとアウディの他のモデルにもなんか繋がってんなっていう。この間撮影でアベンター乗せてもらった、乗させてもらったんですよ。アベンター S ロードスター、これは毎日乗れないなと思いました。乗るときにちょっとかなり気合いでないと、ね、よし乗るかっていう、うん、僕ごときでは、もうあとはなんかこういろいろこう強いられるじゃないですか、あのアベンタドールとかまで行くと、なんかもうエンジンかけるのもなんか儀式みたいな感じだし、ポジションもそうだし、僕みたいな胴長短足じゃだってもう信号見えないからこうやって上からっすよ、屋根開けて。ね、なんだっけ、前のなんだっけ SLS かなんか、ね、シートなんかもオーナーさんで作ってるもんね。へー、そうそうそう、え SLS でまたこれそうで、あ、そうなんですか、合わせて作ってしてるから。だそういうのを考えるとちょっとアウディってものづくりが結構対極だなと思って、もうなんかこのボリュームのスイッチもう一つ取ってもそうですよね。だってわざわざこっち持ってくるんですよ、この辺の操作関係もそうだし。デザイン的にやっぱりそのちょっとあの出た当時は最先端なんだけど、他のモデルからしたら1個ちょっと半歩遅れてるぐらいなこの辺のデザインとかになってるから、あ、それは、ね、ダッシュボードとか特にそうかもしれないですね、うん、新しいっていうのは。そうですね、まあ別に全然古さ感じませんけど、このバーチャルコックピットしかり、このだってワイパーのこのこれだってこれだけこっち向いてるんですよ、うん、それもだから多分これが見えるようにってことですよね、うんうんうん、そうね。ウインカーってこう普通に平行に生えてますけど、この操作がないからですよ、うん、こうやってこっち操作があるから、そうそう、わざとこっち向けてるんですよ、ね、バーチャルコックピットがさ全てをなんかこう近代的に見せるよね。だからそうですね、うん、バージョンアップしたりとかさ、今だからすごいよね、車検出してバージョンアップして帰ってきたら車が変わってたみたいな、おっしゃってるお客さんいましたよ。でも電子デバイスがそんだけついてるとそうなりますよね、だもしかしたらニューモデルが出ても中身はニューモデルになっちゃうかもしれないね、これからの車ってね。テスラとかそうですよね、旧型っていうか先代に乗ってても中身の機能は、うん、あの現行モデルみたいな。そうなりたいですね、人間もね。確かに。どれぐらい戻りたいですか、高校生ぐらい。そうですね、高校生か、社会人1年目ぐらい戻りたいです。そのぐらいからやり直したいです。やり直したいよ。それタイムマシンでしょ、それ。シャキシャキ走ってリッター9キロぐらいでございます。いい音してんな。ちょっと間もなく高速走行終わりますけど、はい、総評としては足です、ね、はい、あとこの乗りやすさ、うん、ここだけはあの好みが分かれるんで、確認できる術がある方は確認してから買った方がいいです。何を求めるの？あの M3 みたいなスポーツ感のハードを求める方にはぜひ乗って確認した方がいいってことですね。そうですね、うん、そうじゃなくて安定してあの速い車、そこそこ速くて、そうですね、それは別にもう思いのもそのままゴーサイン。誰が乗っても速く走りますよ、これだったら、うん、良すぎてね、危ない、こ
これ以上踏んだら危ないだろうなとかってあんまないですよね、うんうん、安心して床まで踏めちゃうんですよ。いつものトンネルいい音させますか。いい音させるシリーズいや多分作ってると思いますよ、うん、これ。いい音してんな。こんな音に抜かされたいです。こんな感じ。あ、抜かされ知ったって感じしないよね。はい、あ、かっこいいって感じ。なりますね。この音に抜かされたい。多分あの近所ご近所気になされる方が乗っても全く大丈夫ですね。あ、そうですね、そうですね。絶対大丈夫です、ね、絶対大丈夫ですね。いいとこついてきますよね、うん、全然近所迷惑にならないレベルですよ。知ってます小島さん。何アウディ の、 あのメーカーの、なんだっけな、元になったアウディ、アウディ、アウディオだっけな、なんだっけな、ラテン語で聞くっていう意味らしいですよ。オーディオの語源になってるらしいですよ。アウディ、アウディっていう名前、言葉が、そうです、ラテン語で聞くっていう、後のそのオーディオっていう語源になってるっていう。さっき、ちゃんと残ってるんですね。あ、設定すれば一回下の方残ってる、はい、だからいい音なんですよ、うん、顔どうかわかんないですけどアウディはあれなんですよね、割と最近っていうか、うん、そんなにこうアウディになってからは歴史がそんなにまだ経ってないんですよね、うん、あ、そうなんだ。その前身のアウトユニオンでしたっけ、うん、あの4社の合同のやつはなんかもう100年ぐらい経ってますけど、うんうんうん、まあね、そうだね。正式にその車の名前じゃなくて、うん、メーカー名アウディになってからはまだ全然そんなに経ってないですね、うん、これ右回ってちゃっていいですか、うん、アウディのね、4つのリングの、そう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 、はい、アウトユニオンで知ってます。アウディをアウトユニオンのそのアウディの原型になった、うん、会社を立ち上げた人は元メルセデスのメカニックなんですよ。あ、そうなんだ、はい、その人が独立して始めた、なんだっけな、ちょっと忘れちゃったんですけど、なんとかっていう。でもちょっとね、アウディとメルセデスってなんかこう通ずるものあまり感じないけどね。そうですね、うん、まあね、最終的なそのね、もうじゃあ安全な車でいい車っていうのは通ずるとこあるけど、なんかイメージ的に、ね、車の作り方は全然ちょっと対極とこまでいかないですけど、うん、違いますよね。違うよね。じゃあ今回もパーキングアシストチェック、はい、しちゃいますか。機能チェックと機能チェック、はい、その辺をちょっと重点を置いて、うん、アウディ今のところ、はい、パーキングアシストは点数そんな高くないですね。あれ何を試したんでしたっけ。1回あれ SQ5 かな。ああ、出ましたね。この辺使ってる人ってでもどんだけいるんですかね。パーキングアシストね、はい、どれぐらいいるのね見たことないですけど。見たことない、ね、見たことないです、うん、むしろこのパーキングアシスト全然うまく入んないんだけどってご相談を受けることもないしね。あ、うん、でもあれこの辺の乗る方って結構その運転好きだったりとかっていう方が多いイメージですけど、うんうんうん、結局でもさ、そのなんていうのかな、どうなんだろう、こういうの使いたい人って運転が苦手な方がも多いだと思うんだけど、はい、そういう方って逆なんで必然的にその最新技術とかそういう技術的なものあんまり得意じゃない方が多いから使わないんじゃないかな。
使いこなせる人ってもう自分で運転できたりするから、確かに使わない。ちょっと矛盾してるかもしれないですね。そうこの辺行ってますか。じゃあ押します。こっち探しております。ただいま、お見つけました。これまだまだですかね。何でしたっけ。前進してください。はい、来ました。勢いが良すぎて、ちょっとこれ、うちが当たんないですか。ちょっと、すげー攻めますね、これ。そこすげー攻めましたよ。意外に攻めた感じ。ブレーキ踏んだもドライブにしてください。はい。はい。いや、ちょっと待って。結構。強引です。結構強引だな。強引です。はい。こんな強引だった？めっちゃ強引っすよ。怖い。こんな強引だった？いや、クリープが早いのかな、これ。なんでかな。ブレーキしっかり踏んでないとめっちゃ怖いっすね。うん、しかもめちゃめちゃ曲がってるじゃないですか、これ。なんか、今回一番ちょっとテンション上がったのがここっていう。これダメですよ、小島さん、これ。青15点です。15点、はい、15点です。ちょっともうここに至るまでもダメでしたよね今。そうね、ちょっと危ないね。これはちょっとおすすめできないです。はい、なんだろう、前回の BM とかさ、はい、やっぱりそのあれじゃないの、車的にそういうシステムが1個古いんじゃないかな、はい、BM 良かったもんですもんね。良かったですね、うん。いや、BM は本当にブレーキちょっとサポートするぐらいでよかったんですけど、うんうん、これ終始踏んでないと危ないです。ステアリング回すのも早いし、クリープもめっちゃ早いし、いや、クリープより速かった気がするな。グイーンって前出ましたね、バックも、うんうん、この速度じゃなかったですよね。なかった。じゃあちょっとまた次の新しい認識のアウディでそうですね、試してみましょう、はい。全部がこういうね、アウディがこれっていうことじゃないと思うんで。そうですね、はい、今のアウディとかもやっぱり、何この車、リンカーン、リンカーンか。日々進化してますからね、うん、日々進化してるんで、その進化をまたお伝えできるタイミングがあれば。そうですね、はい、いやー、びっくりした。まあでも使えなくはないですよ。使えなくはないですけど、まあ、ちゃんと心構えしとかないと危ない。この年式の RS5 の駐車パーキングシステムは、ちょ、これバージョンいくつか分かんないですけど、ちょっとブレーキをしっかり踏んでおかないと、うん、だってそっち側も危なかったですもん、柱ギリギリで、ね、はあ、本当に見てるそれ、うん、と思っちゃいましたよ。やっぱ自動ってさ、うん、ドキドキしてほしくないね、させてほしくないよね。そうですね、そうですね、うん。まあ、多少は慣れが、あ、こっち行った方がいいですか。どっちもいい。多少は慣れが必要なんでしょうけど、うん、ACC もそうじゃないですか、うん、初めて使った時ってすげえドキドキじゃなかったですか、うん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 、でもなんか今までで一番ぐらいちょっとドキドキしちゃったねそうっすね、うん、慌てふためいちゃいましたもん、うん、今までの安心だった、はい、RS5 が。そうですね、表現しました、はい。ああ、いいじゃないですか、こういうとこ、ね、こういうのもあって、はい、自分で結果を自分で運転しましょうってことなんで、はい、いや、でもサイズ感いいし、うん、RS5 困んないですよ、うん、ね、トランク倒せば荷物も済みますし。いやいや、ほんとっすよ、便利だし。あとはこの価格と、うん、はい、この安心安全をどう評価するかって、うん、全部ついてますしね。全部ついてる、うん、ヘッドアップディスプレイもついてて、はい、安全装備関係も、音声対話システムも、あ、一応音声コントロールできるんですか、うん、
宮駅まで。現在地周辺のバー、酒場すべてお検索。酒場ですよ。酒場じゃなくて大宮駅なんですね。そしてこの喋り方がちょっと一世代前のシステムだなと思っちゃう。ちょっとね、そうですね。まあそこは。ってことはそう考えるとさ、この 2,3 年でシステムすげえ、ものすごい進化してますよ。進化してんだよね、びっくりするレベルでこう加速度的に進化してます。ありがとうございます。はい、お疲れ様でした。今回どうしますか、小島さん。僕のカスタム妄想の話をしていいですか。しようせっかくなんで、あのもしそのカスタマイズにちょっと興味があるんであれば、こんなことしてほしいなっていう、うん、そう言いましょう。まずちょっともうカメラ回ってるんですよ、小島さん。え、本当に。すいません、失礼します。はい、でまず僕としてはちょっとこのメッキパーツ、やっぱりちょっと黒く塗りたいなっていう。メッキパーツね、アウディマーク、はい、トランクはもう取っちゃってもいいかなっていう。トランク、はい、あ、トランクのエンブレムね、はい。これちなみにここは取れるんですか。これ確かどうだったかな、台座はあったと思うんですよ、うん、でも取れるじゃないですか。はい、まあちょこちょこっと、はい、ここも塗る感じですか。そうですね、取れれば取っちゃいたい、取っちゃいたいぐらい、はい、だってもうこのボディラインで RS ってこう主張しなくても分かるじゃないですか、うんうん、分かるね、見る人もいればね、ボディカラーもね、はい、ちょっとこうすっきりさせてもいいかなって、はい、あとはナンバー、まあ、どうにもできないんですけど、僕の妄想ですよ、うん、これでナンバー1回取ってみたいです、うん、このクワトロが見えなくないですか、ここね。そうなんですよ、日本ナンバーだとこう縦に長いじゃないですか、うんうん、ヨーロッパナンバーだと多分もっとクワトロって見えてかっこいいと思うんですけど、うんうんうん、ちょこの辺なんか工夫できない。このクワトロはこれは色はこのままですか。あ、まあ、見せるからね。そうですね、まあ、塗っちゃってもいいですけどね、うん、何色に。同色というかこっちと同じ色に、うん、そしたら見えなくないですか。いや、こうよく見たら見えるって。あ、見える、ね。ちょっとナンバープレートもなんかこうベースをちょっとなんかできるんだったら、もうちょっとこうクワトロが見えるようにしたいなっていう、はい、っていう妄想です。妄想ですね。であとはやっぱりタイヤホイールもう少し出したいですね。横から見るとちょっと車高高くありません、はい、もう病気ですかね僕。まあ病気、まあ、ノーマルが好きな方もいらっしゃいますけど、まあまあまあ、まあ、もちろんそのバランスもありますから。やっぱ、まあ、私も病気かもしれないですけど、こんだけやっぱりフェンダー主張してるとやっぱりちょっとそのね、もうちょっと出したいですね。出したいですね、はい。これちょっと引っ込みすぎな感じが、うん、はみ出しちゃダメですね。はみ出しちゃダメですけど、やっぱりちょっとカタログぐらいにしたいんですよ。そうですね、カタログって車高下がってるじゃないですか。下がってるね。だから1センチか、まあ、15ミリぐらいちょっと下げたいなって、うんうん、カタログ車高ぐらい、うん、だとデズラももうちょっと合わせたいなって、うん、車高下げるとしたら何ですか。カーベイですか。いやカーベイだと確かごっそり交換になっちゃうんで、うん、確かダウンスプリングか HAS どっちかだったと思います。ただ結構ハードルが高いんで、まあ、その辺は要ご相談という感じですね、うん、あともう一個、もうさらに進むんであればタイホイール、うん、やっぱりアウディだとアプト、うん、チューナーありますから、うんうん、ちょっとチューナーもののアプトのホイールとか入れるとかなりかっこいいんじゃないかなって、うん、特に今回この緑色すっごいかっこいいんで、そうですね、いじったらめちゃめちゃ決まると思うんですよ、はい、なのでぜひカスタマイズのお話もあるようでしたら、そうですね、いじりたいですね、はい、いじりたいですね、振っていただければもう全力で僕ら頑張りますんで、はい、それぐらいですか。そうですね、もうあとは本当に好みでいいと思うんですよね、はい、でタイホールも本当に社外のものを頼めるとか、うん、いろいろ作ろうと思えばいろいろできますし、うんうん、はい、ポイントちょっと変えるだけで全然すごい車が変わってきますね。ただでさえ目を引く緑色ですけど、うん、はい、ちょっといじってもいいんじゃないかなっていう、うん、はい、そういう話です。はい、あと最後になりますけども、買い取り毎回あの告知させていただいてますけども、はい、買い取りどうですか。結構反応というか反響あります。あ、いただいてます。本当ですか。はい、いただいてます。じゃあまだまだ募集中ということで。そうですね、やっぱこういったちょっと変わった色とかこれだけオプションがついてるとかそういう差っていうのはやっぱり私たちじゃないとわからないところもあるじゃないですか。なるほど、まあ、某いっぱい宣伝してる買い取り屋さんとかってなかなか評価ができない部分だと思うので、そういった部分はぜひご相談いただければと。あとはやっぱりこう人間なんでちょっとこう変わったのとかすごくこう気持ちが入ってる車とかってこうちょっとテンション上がって、テンション上がります。もしかしたら買い取りの査定にもちょっと影響するかもしれないという、はい、いやたまにいらっしゃいますよ。あのボンドチャンネル出してもいいんじゃないのっていう買い取りの時に言われる時、はい、ぜひお願いしますって。そんなあの買い取りのご依頼もお待ちしております。お待ちしております。というわけで今回はアウディ RS5 スポーツバッグをご紹介させていただきました。車両の詳細は動画の説明欄よりご確認ください。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。